ちょ、みんな画力やばくねえや。うますぎんだろ。確かにね、アンパンマンも治安維持のためにね、バイキンマンっていう害悪を暴力で解決するあたりはね、クサヤ人に似てるのかもしれんな。クズや。コインを12枚取るだけなのに超キッチンコースやってみよう。コインを12枚取るだけなのに激ムズコースがやってきたんだ。まず、これさ、たださ、こうやっていけばいいだけでしょ。めちゃくちゃ簡単や。うわ、テクがやばい。3枚抜きありがとうございます。2枚抜きありがとうございます。はい、2枚抜きある。あ、ちょっと待って、嫌な予感するな。嫌な予感するが、これだな。ちょっと待って、はい、そうなりますよねー。てことは、ちょっと待って、考えろ、考えろとか言ってる間に一番救わしたの。あ、ちょっと待って、で、最後に、あ、ちょっと待って、待って、考えさせて、ごめん、もう手が動いちゃったな。あ、これで良くないよねー。デカキノコで大ジャンプして着地した瞬間ってさ、もうジャンプできないっけ。あの、小ジャンみたいのしか出ねえか。あ、出ないってことは、もうこの一番そもそも抜けらんねえから、この氷全部壊して、一番最後にこっち側の床を残して、こっから大ジャンプであそこまで届けば、あ、ギリ届きそうか。はい、ということでやっていきたいと思います。このね、あ、べべべ、一番壊すな、お前何をせんだ。このね、右側からちょっとずつ壊して左乗る、壊して左乗るを繰り返しやってって、オッケー、ここ最後重要よ。で、ここまで来たら助走をつけて、ギリギリでジャンプすれば多分ギリギリ間に合う。ありがとう、センキュー。草人チャンネル。草ババいい匂いの新コース、理不尽運転免許学科試験ということでクリアできなかったら免許返納したいさ、やったろうじゃねえかよ。運転免許学科試験ということで、これがクリアできなかったら免許返納してくれみたいな感じのコースだけど、全部5問やっていきたいと思います。まあ、一発でクリアできるでしょ。俺もうめちゃくちゃ運転歴も10年ぐらい行ってますからね。10年ちょいぐらい行ってますからね。ということで、第1問、車運転するときは交通表現、まあ、めちゃくちゃ楽、くっそ楽だね。当たり前だろ。丸に決まってんだろ。こんな楽なのね。安定運転です。ありがとう。ありがとうね。雨の日は雪の日は、気をつけて運転しなきゃな。ちょっと待って。誰でもできんじゃねえかよ。なんでだよ。おかしいだろ。なんで雨の日、雪の日、気をつけなくてもいいんだよ。ちょっと答え聞いたら、なんで罰なんだよ。教えろよ、教えろよ。雨の日は雪の日以外も気をつけ、いや、ある。実際あるんだよ。結構こういうのあるんだよね。お前ふざけんなよ、みたいな問題あるわ。いや、めちゃくちゃね、忠実に再現されてるわ。確かに学科試験でさ、いや、明らかにこれ丸じゃんと思っても、なんかこういうなんか日本語をおかしくね、でもなんか言葉で操ってくる感じの問題あるのよ。わかるわ。原付はたとえ高速走るときも、時速30キロ以下で走行しないといけない。そもそもさ、原付高速乗っちゃダメだよな。罰じゃねえか。多分これは罰だと思うんだよな。そうだよな、そうだよな。おいおい、そう、原付は高速乗れませんだな。動物飛び出し注意の警戒標識に書かれている鹿は目、性別なんの初めて。多分丸で行こう。ということで、これ正解はオスらしいです。あ、角が生えてるとか、そういうことか。あれ、標識って角生えてたっけ。あ、それかな。答え教えてくれや。あ、出たけど、トナカイか覗く鹿は、オスに鹿、角が、トナカイは、オスでもメスでも角生えるの。あ、それは詳しくその辺知らなかった。俺がちょっと待って、知識がなかった。ごめんなさい。ということで、茨城ダッシュは危険なので、絶対、知らねえわ。なあ、地域限定的な問題出すなんてよ。これなんで罰なんだよ。茨城県民の皆さん、なんかね、茨城ダッシュしてもいいらしいです。俺、詳しく知りません。茨城県民のさ、皆さん、コメント欄で教えてください。茨城は批判だけど、みんな、ふざけ、ダメじゃねえか。みんな、これはあれか、この先はゴールであろうという安易な憶測が事故を招くみたいな、そういう暗示なのかな。ということで、ゴールありがとう、センキュー。草人チャンネル。スターが敵スターを避けてゴールできるかなってことで、スターを取ったらドスを倒してしまう草人ゴールできるか。まぁちょっと、煽り中がいいな。こういうやつに限ってレートが低い。ほらね。てことは投稿者隠しが絶対あるわ。ほら、クリアチェック時間13秒絶対投稿者隠しありそうじゃねえかよ。スター禁止コースなんだけど、この構成作者ね、めちゃくちゃミンバとレート低かったからさ、絶対普通にクリアせやと思うんだよね。これズルじゃねえか。もう見つけちゃいましたかね。投稿者隠し的な感じかっていうか、普通にこれさ、欠陥じゃねえかな。はい、このままゴールさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いします。マジでゴールできるぞ。はい。ありがとうございます。はい、このまま、はい、はい、はい。まあ、長えな。めちゃくちゃ長えじゃねえか。これもう、無理じゃん。ちょっと下見てみんな。普通にやったら絶対クリアできねえじゃねえか。なんだお前は。あ、これだ。じゃあ。はい、余裕でクリアさせていただきたいと。なやってくれたな、あの制作絶対いるさんからな。これもうダッシュしていけってことでしょ。おらー
はい、ありがとう。ちょっと待ってね。まだあるぞ、投稿者隠し。ドカンドカン入れるってことか。はい、ということで、投稿者隠し見つけていきたいと思います。こちらの画面入れちゃうじゃねえか、バカなの。ちょっと待ってね。おい、ノーマル状態で来なきゃいけなかったってこと？なんとか生身でここに入って、ドッツに乗っていけばおそらく表面に行ける。墓ドカンを見つけることができるから、それ、そうやって待っていきみたいな感じのコースということだよな。なんだこれ。バイバイ。なんだお前。ふざけんなよ。別の土管があるってことか。探すのだる。正直めんどくさいんですけど。まあやるけど、収録してからやるけど、投稿者隠し見つけました的なタイトルにすれば、なんかショート動画伸びそうだからやるけど、プライベートだったら絶対やんねえからなお前よ。俺が普通にマリオメーカープレイしてたら確実にやんないけども、お金のためにやったのじゃねえかよ。しょうがねえな本当に。はこの辺が。あったー。いやーこれで違うとかじゃないよな。はい、ありがとう、センキュー。はい、ということで、このコース普通にはやりません。投稿者もね、投稿者隠し使ってるんでね、普通にやっても面倒くさんでやんません。草人チャンネル。どんどん飛ばないといけない距離が増えていく高速で、最近こういうコース多いな。だんだん距離が伸びていく高速でやっていきたいと思うんですけど、まずは1マスから2マスと3マス、1つずつ増えていくみたいな感じ。4マス、5マス、何マスは何だ、めちゃくちゃもう数えるめんどくせえ。書いてくる、なんか上とかに書いてくれたらめちゃくちゃ優しかったに。もうわかんねえけど、もう13マスくらいいったのかな。あー、だいぶきつくないか。もうだいぶ、あー、そういうことか。途中ダッシュバード来るわけね。これでいけばなんかだいぶいける気がするな。はい。うわぁ、なんでえ、待って、上やばくね。これ上、もう一回、表上から行くって、あ、違うか。ゴール上からまた再生されるって、あ、よくわかんないけど、なんで、だいぶきつくなってきた。だ、マジかー。クソ長そうじゃねえかよ、これよ。はい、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 はい。まだ、オッケー、オッケー。今度はプロペラちゃんで。はい、コーン。コンって何？いや、掛け声コンって何？ギリギリ良かった。ありがとうございます。これでもう一回表面に戻りまして、多分そうだよな。そうなるよね。上ルートだよね。こっから普通にこういう感じで、あとはまっすぐ行けば終わる的な感じ。ああ、なるほど。こいつを取ってそのままずっとこのまま飛んでいけばいい的な感じかな。多分これでゴールまで。うわ、最後。あ、プロペラちゃんが来るわけね。1、2、あ、ここでもう一回こいつを取ってゴー！オッケー。このままもう何マスだこれな。最後だけ急に距離伸びてないということで、これでゴールありがとう、センキュー。草人チャンネル。血液型でコースが変わるスピランということで、めちゃくちゃ面白さタイトルということで、今までね、俺ね、血液型明かしてこなかったんだけど、このコースやる上でね、明かしますか。その前にみんな予想してくれな。草人が何型なのかな。血液型でコースが変わるスピランということでやってきたと思ったけどね、この一番最初右が A 型、この上が B 型の、多分左が AB 型ってことかな。AB 型。で、この上の右が O 型ということで、草地は何型でしょうか。これ AB 型行く人は大成長押してから行けってことで。はい、どれでしょうか。こっちかな、それとも、あ、こっちかな、どこでしょうかね。正解は、ドゥーわかるよね。大体みんなわかるよね。予想通りだと思う。B 型でございます。やだよ、俺だってやだよ。一番嫌われ役の B 型になりたくなかったよ、それは。でもしょうがねえじゃん、B 型生まれてきたんだからさ。性格ってじゃん。B 型の予想通りって言われます。本当にね、B 型そのものと、B 型の特徴と言われるのそのものってね、普段から言われております。どうも、クサジンです。これは、あ、こうやって。イケ的な感じかな。うん、そんな死ぬんかい。これどういうことなんだな。なんでここで死ぬんだバカ、誰か死なないんかい、そして。ちょっと待って、怖い怖い。あ、普通にこうやっていけないのか。キノコ取っていいんだよね。キノコ取って。はい、ありがとう。あれ、オリゴ糖ってなんだな。ジョイマンみたいになったぞ、今。ありがとう、オリゴ糖みたいになったぞ。ここで食らってからもう一回、結構長いんですね。あ、ここでワードか、ありがとう、センキュー。はい、ということで、せっかくならね、他の血液型を見ていきたいと思うんですけど、A 型、日本人で一番多い A 型の方を見ていきたいと思います。日本人で、ね、一番多いからさ、多分ね、いろんな人がプレイするにあたって、ちょっと難易度さ、下げてんじゃねえかな。初心者でもクリアできやすい、でしやすい。難易度になってはねえな。なんかそういうの別に関係はなさそうですね。ごめんなさいね。ということで、こっちゅんときは、むしろちょっと難しくねえか、さっきよりな。あ、これで終わり。あ、どういうこと？こっち、あ、入れないかい、左は。何の意味、今の意味あんのか、黄色な。黄色とかを設置した意味を教えてくれ。これで、ボムちゃんを壊すと、多分クリアできる的な感じだよな、この感じ。あ、爆破したー。ちょっともう一回、トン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 でやって、爆発させたらもうすぐにゴールだよね。あの感じは多分そうだよな。はい。オッケー。で、このまますぐ行ったら、え、ゴールじゃないんだ。まだ続くの？こっから。あ、長いね。
ちょっと長めなんで、あ、ここで終わりか。はい、ゴールありがとう、センキュー。はい、ということで次はね、大型見ていきたいと思います。大型一番蚊に吸われやすいらしいよね。なんかよく言うよね。一番大型の人が蚊に吸われやすいですよ、みたいなことさ。今、あ、よかった、パワー持ってきてよかった。なんかということはやっていきたいと思いますよ。一番残念な、残念じゃねえな。残念なのは B 型だ。俺の B 型が一番残念だ。よくなんか、ひどいよね、別に。血液型で性格決まないとかよく言われんのにさ。なんか B 型の人は自己中だとかさ。ほんとなんか他の人の空気を読まないとか言うじゃん。めちゃくちゃ当てはまるんだけどもさ。でもかわいそうじゃないね。ということでやってきたのもなんか長えな。大型のコースなんかちょっと長いんですけどね。さっきの B 型めちゃくちゃ、B 型は気が短いから短くしたんかな、コースもな。大型はおおらかだからちょっとね、長くても文句言わないと思って長めにしたが、そういうことですかね。多分そういうことなんです、ないでしょうかな。じゃあ AB 型はどういうコースなのか気になりますね。僕は AB 型なんか、なんかよく言う特徴はなんかちょっとなんか個性が強いとか言うから個性的なコースなのかな。はい、ということで最後 AB 型のコースができたと思うんですけどね、すごい個性的なんだろうね、AB 型だから個性的。スターすっごい個性、スターランすっごい個性的。そうでもねえな。全然個性的じゃないぞ。普通だぞ、なんだこれは。上まで届か、何を、ああ、なるほどなるほど。こいつに乗って。分かりづらい、個性的というより普通に分かりづらい感じのコースなんですけどね。でこれ P スイッチ押してどかに折ってモテ面に戻りましたら次はなんだ、え、あー、オッケーオッケーオッケー、こっちに入ってもう一回どかに黄色どかに入ります。個性的というか分かりづらいコース、ただただ分かりづらいコースだな。個性的なのかのか分からんけどよ。これでじゃあちょっとずつちまちまと先に進んで、長えな。いるかこれな。めちゃくちゃめんどくせえ、こうさん。AB 型の人はめんどくさいって言いたい。俺がいたわけじゃないぞ。この制作者曰く AB 型の人はめんどくさいらしいですよ。なんかそんな、オッケーオッケーオッケー、イメージらしいですよ。ということで、表面に戻ります。え、なに？は？向こう側に行けと。行くよ。ほい。え、鍵ないんですけど、まさかこのクリボーが持ってたの、うわー、気づかなかったじゃねえかよ。なんだよ、殺さなきゃいけなかったんかよ。はい、ということで戻ってまいりましたけど、時間が残り10秒でクリアできなかったら、まずで毎回やり直す。めんどくさい、こっちに死ぬんかい。はい、ということで、AB 型は多分ね、ちょっとめんどくさい性格っていう、この制作者は言ってるようです。俺じゃないからね、言ってるの。